お前たちか。マスターウータンさん、元気になったんだね。やはり食べ慣れとらんものを食べるものではないのう。今後は気をつけることにしたんよ。うん、それがいいよ。ねえ、それより頼みがあるんだけど。何かな。この先に進みたいの。あそこの岩、ちゃちゃっとどかしてくれない？あれか。お安いご用だ。待っておれ。うわあ、すごいよ、マスターウータンさん。どうじゃ、わしもまだまだ。大丈夫？腰をやってしもうた。わしはしばらくここで休んでおるから、お前たちは先へ進むがよい。あらら。じゃあ
いただき。いただき。
「
「
う